か。皆さんこんにちは。안녕하세요。風花です。今回はレモンさんからいただいたリクエスト曲、ユンミレさんの I love you をカバーしました。この番組に最初にメッセージを送ってくださったのがレモンさんで、まだ番組を始めたばかりで全然ね、番組が広がってない段階でメッセージをいただけたので、とても嬉しかったんですね。で、この番組も始めて半年が経って徐々に固定のリスナーさんが増えてきてくださっているんですが、何事もね、最初始めてからコンテンツが広がるまでっていうのが時間がかかるんで、クリエイターにとってはね、コンテンツを出し続けているのにレスポンスが全然ないっていう時期があるんですね。で、これは耐えるしかない時期なんですけれども、ちょうどその時にレモンさんからメッセージをいただけて、とても励みになりました。ありがとうございました。で、今日はユンミレさんの I love you 널 사랑해という曲を歌いましたが、この曲は大丈夫愛だというドラマの OST でございます。で、このドラマは私の熱愛女優さんのコン・ヒョジンさんが出演されておりましたので、かなり熱心に見たドラマでございます。大人のヒーリングラブコメディというサブタイトルがついていたんですけれども、概要としては精神科医と患者が恋に落ちるっていう内容なんですよ。で、現実ではね、このようなことはあまりないと思います。そしてコン・ヒョジンさんが精神科医を演じてて、チョ・インソンさんが統合失調症を患う作家を演じられているんですけれども、この統合失調症の疾患の描き方っていうのがね、ビューティフルマインドという映画と結構似ています。で、実際には、統合失調症でもいろんな症状の方がいらっしゃるので、皆さんがね、こういう病態ではないんですけれども、特徴的な描き方をしているドラマでしたね。で、コン・ヒョジンさんはその精神科医の役なので、恋愛要素とあとその医師として患者を見る視点っていう間で揺れ動く感じがね、とてもうまく演じられておりました。何よりね、推し女優さんのコン・ヒョジンさんが白衣を着てドラマに出てくれるっていうだけで、私は本当に嬉しかったですね、このドラマね。ただ医療監修は実際ちょっと微妙なところがあって、特にね、印象的で覚えているのが、コン・ヒョジンさんが演じるヘスさんがね、夜勤を終えて、でチョ・インソさん演じてるジェオルさんっていうのが彼氏なんですけど、その彼氏と電話しながら、やっと仕事終わったしちょっと寝て休んでから帰るわっていう風に電話で言うと、ジェオルさんがじゃあ一緒に寝ようかって言うんですよ。で、どういうことと思うと、ヘスさんがね、当直室のドアを開けたら、なんとジェオルさんがそこで待ってて、何待っててくれたのみたいな、いやもう一緒に休んでから帰ろうみたいなシーンがあったんですけど、いやそんなことあるかいってなったんですね、ここでね。当直室ってそもそも病院の関係者しか入れないゾーンにあるので、いくらねちょっと関係者だったとしても、彼氏が侵入してたらこれ完全に不法侵入ですからね。このようなことは実際にはありえないんですが、このシーンを見てからですね、しばらく仕事で当直するたびに、当直室を開けたらチョ・インソさん待ってるんじゃないかなってね、そういう妄想しながら仕事をしてた時期がありました。あれ、まだちょっとチョ・インソさん来てないな、おかしいなと思ってね。そんな妄想話は置いておきまして、早速ですが今日ね、歌う歌の話題に入っていきますが、まずね、歌手のユンミレさんをね、今回初めてカバーしますので、ちょっとユンミレさんを紹介していきたいんですけれども、ユンミレさんといえばもう2010年代からはほぼ毎年主要なドラマの OST に参加されてると思います。なので日本では OST の定番歌手として知られてると思うんですけれども、もともとはね、この方ラッパーなんですよ。しかも韓国のヒップホップ史上伝説的な存在と言われていて、今も若い子で実力のあるラッパーが出てくると、この人は第二のユンミレとして期待されますみたいな、そういう言説というかスローガン的なものが出てくるぐらい現役ながら伝説のラッパーなんですね。
でも私が初めてユン・ミレさん聞いたのは OST だったんですよ。で主君の太陽っていうドラマのタッチラブっていう曲を最初に聞いたんですね。で主君の太陽もまたね、コン・ヒョジンさんが出演されているドラマだったんで、これも非常に熱心に見たドラマだったんですけれども、この曲を聴いた時に、なんかすごい感性が韓国人離れしてる人だなと思ったんですよ。これはね、いい意味なんですけどね。なんかこう F メジャーの曲なんですけど、このタッチラブっていうのが前奏からしてすごい爽やかで、歌い方もちょっとなんか普通の OST とはまた違うなと思った印象がありました。でも韓国語に違和感がないので、帰国子女かまた留学経験ある人なのかなとね、ユン・ミレさんの音楽を聴いて思っていたんですよ。でそれで今回ちょっとユン・ミレさん調べてみたら、なんとね、韓国系アメリカ人の方だそうです。でユン・ミレっていうのは韓国語名で、本名はナターシャ・シャンタ・リードさんっていう風におっしゃるらしいんですね。で私はあんまりユン・ミレさんのお顔を実は拝見したことはなくて、結構音楽を聴くだけだったんで今回調べるまで存じ上げなかったんですが、確かにね、この彼女のボーカルを聴いているとベースがね、ポップスのリズム感じゃないんですよ。なんかこれはちょっと音楽的な話になってくるんですけど、なんか裏ノリっていうか裏拍とか、タッカのリズムのタッカのカーの方とかをしっかり取っていくっていう感じのリズム感なんで、きっと幼少期からヒップホップとか R&B とかをめちゃくちゃ聴いてきて、そのリズム感の軸がある人なんだと思うんですよね。で、ユン・ミレさんの基本情報を紹介していきますと、まずユン・ミレさん1981年生まれの41歳で、デビューは1995年だそうで、まずね、アップタウンというグループでメインボーカルを探していたチョン・ユンジュさんという方の目に留まって、なんと15歳でデビューされたそうです。若いですよね。で当時から抜群のリズム感で、もうラップも R&B もこなすってことで、到底ね15歳には思えないようなボーカルを見せていたそうです。なんか宇多田ヒカルさんとかそういうレベルですよね。本当15歳でねデビューして第一線で活躍されていたと。でユン・ミレさんのボーカルっていうのはハスキーボイスなんですね。でハスキーなんだけど甘さもあって爽やかさもあるような声をしています。で歌う時は声量をめっちゃ張るわけじゃないんですけれども、大変印象的でですね、聞いたらすぐユン・ミレさんだなってわかるような魅力的な声をされております。でこのユン・ミレさんもいつかねカバーしたい、歌いたいと思っていた曲の一人だったんですけれども、ユン・ミレさんの曲をカバーする上で一番難しいのはやっぱりリズムなんですね。やっぱ歌ってる本人のリズム感がえげつないので、このカバーする時もやっぱかなりリズムにしっかり乗っていかないと、この曲の良さっていうのが出ないんですよ。で今回歌ったI Love You 널 사랑해という曲はミドルテンポなんですね。で聴いていると自然と体が揺れてくるような心地いいリズムの感じがあるね、いい曲なんですけれども、この心地よさっていうのがやっぱりボーカルのリズム感にかかってくるんですよね。リズムを乗りこなしてる感じが出せるかどうかっていうことが肝になってくるので、これ結構ね歌うの難しい曲でいっぱい練習してから撮りました。で曲の内容はですね、とっても可愛い内容なんですね。友達から恋人に発展したいけれども、本心を打ち明けたら彼が遠ざかっていってしまうんじゃないか、だから愛してるっていうことをなかなか伝えられない、そんななんかね、友達と恋人の間で揺れ動くようなね、うじうじしてるような気持ちをね歌っている曲でございます。では歌詞の紹介に移っていきますね。という歌詞なんですね。サビの部分がね結構何回も繰り返す感じになるんですけど、このトトとかコッコとかそういったリズムが心地よい曲でございます。では曲を聴いてみてください。ユン・ミレさんの I Love You をカバーしました。はい、いかがでしたでしょうか。今回のカラオケ音源はピアノとカホンの音が入っています。あとねコーラスを2ライン取って重ねてちょっと音の広がりが出るようにしてみたんですけれども、リズムが細かいのでなかなかコーラスを重ねるのが難しかったですね。
でこの曲はですね、聴いてる以上に歌うのが楽しい曲なんですよ。歌えるようになるまでは結構大変だったんですけど、リズムを乗りこなせてくると歌うのがすごく楽しい曲でしたね。でまた順番に YouTube にカラオケ音源をアップしていきますので、ぜひ私のカラオケ音源で皆さんも一緒に歌ってもらえたら嬉しいです。今日同じ時間に YouTube に歌唱動画が上がります。 YouTube の方は韓国語歌詞の下に日本語訳を表示するよう編集しておりますので、歌詞を見ながら聞いてみたい方はぜひこちらもよろしくお願いします。概要欄の質問箱からメッセージや質問リクエストなどぜひ気軽に送ってください。日本語でも韓国語でも大丈夫です。ではまた次の放送でお会いしましょう。さようなら。